おはようございます。速稼塾の久保です。今日は2月7日朝6時の相場解説になります。先週末もしっかり取りましたね。上昇が行くことがあれほどはっきり分かっていれば買いでエントリーすることってそんなに難しくなかったと思うんですけども、さあ今週はいかがでしょうか。まずは週が変わりましたので週足からご覧いただきます。これが週足です。一番右側のローソク足見てください。下に長いヒゲを出してますよね。陰線なのに下に長いヒゲを出しているってことは、これはね、下に行く、要するにセルに行く可能性が非常に低くなったってことが考えられます。で、この後徐々に上昇に持っていかれるんではないかなと思うんですよね。そういうところでね、ちょっとね、日足の方に移っていきますよ。こうやって日足を見ていますと、確かに陽線を2本出して、上昇傾向に変わっていることが伺えますよね。まあ、その予兆としてはここに転換が来ているところがあって、そこから高値を切り上げて安値を切り上げるってところがこれから考えられるかなってことですけども、もう一つはね、こういうふうに収束していってるんではないかなってことも組み立てられるんですよ。そうなるとしばらくは収束を繰り返してある一定のレベルに来たらブレイクアウトするっていうふうなね、こういった図式も引けるのかなと思います。4時間ですけども、ダブルボトムを書いた後に上昇してますよね。その後でよくある傾向としてはこれがね、収束に向かうってことなんですよ。これが一つの仮説になります。まあ、もう一つはね、ここを抜けることはないと思うんですよ、しばらく。ただ抜けていったらこのまんま、高値を切り上げ安値を切り上げに入って素直に右肩上がりに入っていくってことが考えられますね。で、1時間でございます。次1時間です。1時間うまくいきましたね。なんせね、この4本とこの4本っていうのを知っていれば、それにダブルボトムと全体的に右肩上がりっていう背景をね、全時間軸で右肩上がりってことを背景として捉えれば、この上昇が読めないことはないと思うんですよ。で、ここまで突破すればできすぎなんですけども、まあ多くの上級の投資家さんは115円の430の一歩前で退いてますよね。だから利益確定をしっかりとして、それがここに現れてるんじゃないかなと思います。で、私の場合はこの115円の430をマークしていたんですけども、ここで利確はできずにね、寝てましたんでまあこの辺りで利確して、まあまあの利益で終わったって、まあそれでも結構いいですけどね、まあそんなところで終わっております。ゼロライン設定ができたのも大きかったですよね。ゼロライン設定ここにしましたからね、エントリーしたところからぐーっと上に上げて、借り取ることができましたんで60ピップほど抜くことができました。それが先週の金曜日です。7万円数千円勝ちですね。1日で7万数千円だったらいいでしょう、なかなか。はい、じゃあこんなとこですかね。はい、というところでね、今週の見立てなんですけども、収束していってブレイクっていうところじゃないかなと思うんですよ。ちょっと今日1日しっかりと見てですね、それから上抜けていくのか、それとも収束なのか、この2択になると思いますんで、そこを注視して今週の狙いにしておこうかと思います。それでは。